ボクチンのモーニングルーティーン。朝5時にトタケケさんの大好きな曲ケケエレキで起床します。二度寝でもするか。これはボクチンが二度寝するために購入したベッド。ここでいつも二度寝をします。二度寝から覚めたボクチンは金庫で世紀の大きがいをぶちかまします。どのおしゃぶりにしようかな。カジュアルおしゃぶりからフォーマルおしゃぶりへ。よし、今日はこれで決めます。いや、めっちゃかっこいいわこのおしゃぶり。毎朝家の奥で結婚式を挙げる妄想にふけります。その後、1階にあるカフェで僕ちは毎朝同じものを頼みます。 May I have a cup of mat? できたみたいです。これは泥です。泥はとても栄養価が高い飲み物なんだって。このカフェの泥、うめえ。2階に上がったボクチンは外出前に最後の仕上げをします。できました。今日のメイクのテーマはナスの妖精です。そして外に出ると毎朝ランニング友達と朝の運動をします。どうしてみんな逃げていくの？待ってよ。ランニングの目的地はこちら。どれだけ騒いでもフータは決して怒らないので、ボクチンは毎朝安心して鬼ごっこをしています。これがボクチンのモーニングルーティーン。